レディより、ケイちゃんより若干ダンスが激しすぎるみーちゃんシリーズ。まずは UFO。続きまして SOS。 続きましてモンスター。次いきますよ。いきますか。続きましてバックダンサーの主張が激しすぎて視線をすべて持っていかれる小泉京子。続きまして荻野目洋子。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、こんなネタもやってるんですよ。食べといてゆかちゃん。どうしたん？誕生日迎えてちょっとあれ？できなかった？あれまあ。いやでもこれ本当初公開ですね。一応ちょっとお客さんの顔見せていただいていいですかね、照明さん。そうですね。どうやどうでした？これね、実はずっと前からの持ちネタなんですよ。そうなんです。披露はしなかったけどね。しなかったけどね。そう、年末にあるオーディションを受けまして、はい、そのトンネルズの皆さんのおかげでしたの。細かすぎて伝わらないモノマネシリーズ見たことある人？見ました。あ、そのオーディションに行ってたんですよ、うちら。そうなんですよ。最終話にいたんですよね。そう。あ、これいけるなと思って。そう、もうね、結構笑ってくれたもんね。めっちゃ笑ってくれる、今までね。そう。これだよ。そう。で、東京行けるな、フジテレビ行けるな、言っててね。泊まりどうするはしゃいどったのに。そう。東京のお偉いさんが最終選考に来るんですよ。そうそうそう。向こうの東京の芸人さんを見た後に、こっちに来るんですよね。だからね、金太郎さんを見てから来てるわけですよ。あの年だったんですよ、うちら。そうなんですよ。それは負けるよね。ただかぶりっていうね。踊りを激しくするっていう。あれには勝てないでも。だって AKB もやったもんね、うちら。そうそう。大島優子りんと、あとあっちゃんとやったんですけど、いっぱいね。やったけど、まあ見事に東京の人くっすりともしなくて。なんだこれじゃん。びっくりして、大阪の人笑ってくれたもんね。あ、でもあれね、来てるところによると、何でも笑う人らしい。思わせぶり。そう、大人は考えはうちら。そうそう。こんな感じでね、いろいろツンデレも挑戦してますので。そう、歌ネタもありつつ、いろいろお笑い色になっていきます。